ここがゴールドショア。次はこの町の成果ですね。そしてあとはフレームグレースに戻り、大成果に注ぎ火を行うだけ。式年放火の旅もあと少しで終わりです。あら、あの方は。レオニール商会のマティアスさん、こちらにいらしていたのですね。これはオフィリア様、ご無沙汰しております。あの時はきちんと挨拶もできず申し訳ございませんでした。いえ、お気になさらず。しかし大司教様がお倒れになるとは。式年放火もディアナ様に代わってオフィリア様が執り行われているとか。突然のことでご苦労も多いでしょう。いえ、私が望んだことですので。それに紹介の方々がディアナのためにしてくださった準備、今私の役に立っております。本当にありがとうございました。いえいえ、どうやらかえってお気を使わせてしまったようですね。ぜひそのお優しさで人々をお導きください。病気や貧困、そして戦乱や天災など人々の苦しみは尽きません。昨今は聖火の教えに異を唱える者まで現れていると聞きますから。それは悲しいことです。いや、余計なことでした。申し訳ございません。まずは式年放火の儀式を必ずや成功させてください。私もお祈りしております。はい、ありがとうございます。それでは私は仕事がありますので、これで失礼いたします。しばらくこの町におりますので、またお会いできればと思います。では。はじめまして。おっと。いや。申し訳ございません。ようこそ。ええ。あの。申し訳ございません。いや。
よかった。安心して。ああ、オフィーリアです。あの、はい。それで、実は、それで、お願いです。実は。成果のか、あの、実は。いいえ。ありがとう。オフィーリアです。なんで？はい。いや。だって。あの、オフィーリア様。それで、これは脅迫状？
正直に申し上げます、オフィリア様。私は先ほどまで迷っていました。あなたから種火を奪おうかと。娘のリソはまだ7つになったばかり。今も不安に泣いていると思うと。しかし、種火を奪うなど聖職者として、いえ、人としてあるまじきこと。私は覚悟を決めました。娘のことはもう。司教様、はっ、司教様大丈夫かな。はい、もう落ち着いたようです。父が我が子を思う気持ち、それはかけがえのないものです。それを利用するなんて許せません。私は司教様の娘さんを助けに海岸の洞窟に向かいます。そんな危ないよ。知ってしまった以上、放っておくことは私にはできません。大丈夫、心配しないで。はい、必ず戻ってきてくださいね。それは…そしてマティアスさん、それは…はい。でしたら…なるほど。
やむを得ません。行くぞ。横一文字切り。なかなか考えがいがある。本気を出す雷鳴よ、轟き響け。頑張ります。狂乱よ、巻き起これ。やれよ。それでは火炎よ、焼き尽くせ。覚悟はいいか。あっ これで終わりか。覚悟はいいか。あっ、さあどうだ。集中していこう。えい、授業はこれで終わりだ。良い戦いにしよう。どけ。任せて。ここからが本番だ。横一文字切り。それでは。
していく。狂乱よ、巻き起これ。授業はこれで終わりだ。